小さい頃からたまに見る変なジャングルジムの夢でも気づいたんだ向こう側に誰かいるって誰かがいて一緒に登ってくれてる言葉は交わさないけど。 えそんなのわざわざうんうんいいけど。 今日はレッスン、歌メインでやった今日は挨拶回りとオーディションの練習疲れたけどいい感じだった 今日は衣装を着て振りをやった楽しいし充実してる困ってることは特になし 旅に出ます。 何も言わなくてもあいつとは強い絆でつながっているのだから <laughs> あれプロデューサーどうしたのなんとなく気分転換 っていうか、探してくれてたのそれは何でも書けって言うから。っていうかそんなの誰も気にしないでしょう。 《ごめん》ううん違うよ私も悪かったのかも。 なんかちょっと思い込んでたあの時の人なら心が通じてるって変なジャングルジムの向こう側を登ってる誰か。 うん,うん。心配してくれてありがとうあの人かもって勝手に思い込んじゃってた。